ね、地元猫のめいちゃんの近況です。この間の木曜日、主治医の先生のところに、まあ、1週間の経過を見てちょっとね診断出たんですが、やっぱりなんだっけ、角膜黒色壊死症という、やっぱ治らないね、目の病気は決定だそうです。でもう分かった上でお迎えをしているので、ショックというよりはもう、まあ、ショックっていうか、まあ、ワンチャンね、もしかしたらないかな、治るとかないかなとはちょっとやっぱワンチャン願ってしまったんですが、やっぱそれはちょっとなかった。でまあ分かっていたことなので、じゃあまあどうしようかなこれからっていうところで、もうなってしまったものは仕方がないので、じゃあ治療に専念しましょうと。でまあ、限りなくこう失明をしないような状態にね持ってってあげられたらいいねっていうところで、終わってます。で、ちょっとねお腹の調子も崩していたこともあって、今また今週行くのかな病院に。ただ彼は来た時カリッカリだったんですけど、今ねだんだんもううちに来て、今なんだ3週間ぐらいか、平均体重に近づきつつあります。でフードもこの月齢の子の、まあ、正当な取っていいカロリーの、まあ、計算して、その量を普通に正当に上げて、でおやつももう常識の範囲内で上げているだけで、こんな3週間でね普通に超えていくということはね、今まで食べてなかったのかなね、どうなのかな、わかんないけど、今ねやっとこう毛並みもちょっと若干綺麗でしょ、嫌がられながらブラッシングとかねしてます。でねちょっともう落ち着いたので、歯ブラシがまだね厳しいんですけどね、歯磨きクロスで歯を磨いたりとかね、あらかわいい、本当にもうなんだろうな、やっと生活にも慣れてきて、やってあげたいこととかね、飼う上でやらなくちゃいけないことっていうのがもうできるようになってきてます。で、サツキ、ラブラドールのサツキとの仲ももうすごい良くて、メイちゃんがサツキの毛繕いしてあげたりとかねしてます。そして私の今横に、あ、鏡が、やだわ、これは映っちゃうの、やだわ、よいしょ、これがね、ヨちゃん。今、ヨちゃんも朝ね、早起き。今日6時前に起きてたヨちゃんね。おはよう。で、ヨちゃん、ここ、私のお隣が定位置なんですけど、ここにヨちゃんがいても、ちょっとやっぱ興味を最初示してたんですけどね、攻撃することは全くないです。正直、あら、あら、何してる？投稿しちゃった？引っかかっちゃった？あらら、引っかかっちゃ、歯に引っかかっちゃった？あら、ごめん、遊ばせ。そう、ね、正直ね、小桜ちゃんは捕獲対象っぽいな、メイからすると。オカメインコよりも、小桜インコの方が動きがすばしっこいからね、ちょっとなんか興味の、そう、興味がやっぱ強いな、メイがな。ただ、メイが来たからインコちゃんたちに、こう何かしてあげられないこと、遊ばせてあげられないとかってことは今一切なく、何の生活の変化ないですね。メイが。ニオちゃん、メイが増えただけだね。ニオちゃん、メイが増えただけだね。ニオちゃんもね、ちょっと最初だ、若干、あら、少しニオちゃんもね、とちらかって、毛引きひどくなったんですけどね。落ち着いたよね。よいしょ。さよちゃん、今日仕事だ。ね、お化粧しなかんな、今からな。めんどくさいな。よちゃん、美白でいいね。よちゃん、美白でいいですね。もう、この子たちは、あれだね。マイペースに過ごしてます。平日の朝です。いやーね、目のことがね、すごいずっと心配だったけど。それ以外のところは今問題ないのでね。
ちゃん、ほら、ようちゃん朝早く起きたから眠いんじゃん。ほれ。今ねねのめめしてたでしょ。6時前に起きたでもう眠いんだわ。ね。さあ、取り急ぎ。取り急いでもないな。結構時間経っちゃったな。報告でした。あら。でね、結構目に開くようになりました。めいちゃん、おめめ見したって、ちょっと。あれ。 いや、そうか、でも目にとってはもうね、今から夜になるからね、寝る時間だもんね。まあ、ちょっと今度かわいい、はっちり目が開いたところは夜動画にしたいと思います。ピッ。